電車で痴漢に遭ってる人に気づいたらどうしますか？自分は一度遭遇したのですが、冤罪だったらどうしようと思うかと思ってたら、おばさんが助けてました。ああ、痴漢だーって大きな声で言えばいいんじゃないですか？要は、この人痴漢ですって言って、手を掴んだりして冤罪だったりした場合にトラブルになるんですけど、痴漢だーって騒いでいる人がいる横で、痴漢行為を継続する人っていないと思うんですよ。なので、たまたま冤罪だったとしても、もう、いや、継続しないので、そこの痴漢行為的なものは収まると。で、本物だったとしても、痴漢だって騒がれてたら収まるので、なので、誰かを捕まえるんじゃなくて、痴漢だって騒ぐっていうのをやればいいんじゃないでしょうか。